東北の皆さん、全国のイーグルスファンの皆さん、こんにちは。この度、楽天の監督に就任しました梨田でございます。2年続けて再開ということで、非常に持ってる力が出せてないのかなという感じがするんですけども、この秋、そして来年の春としっかり練習を積んで、皆さんと共に勝利することを喜べる、そして勝てるチームを目指して戦っていきますので、ぜひ応援してください。そして私のことをですね、梨田監督っていうよりももう梨っていうぐらいね、言っていただいて、小さいお子さんもですね、みんなで、おじいちゃんおばあちゃんもぜひイーグルスを応援してください。そして球場へ来て選手をね、激励してあげてください。必ず勝利に結びつくというふうに思います。楽しみにしててください。はい、よろしくお願いします。